西田愛です。おやっとさ、おやっとさ、おやっとさ。さて、今日は、子守唄、子守唄もこのマイクでやるのは初めてだね。今日はですね、線路は続くよどこまでもっていう童謡なんですけど、みんな知ってるかな。私はもう幼稚園生ぐらいの時からよく歌ってて、お友達たちと前の人に腰をね持って、後ろの人がまた前の人の腰を持ってって言って、列車ごっこをねする時にこの歌を歌いながら、よく校庭をぐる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 回ってました。そんな思い出のある曲です。では早速聴いてください。線路は続くよどこまでも。線路は続くよどこまでも、の越え山越え谷越えて、遥かな街まで僕たちの楽しい旅の夢つないでる。ランラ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 ンラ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 ン、遥かな街まで僕たちの楽しい旅の夢つないでる。ラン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 ララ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 ラ。はい、どうですか。初めて子守唄で右と左に分かれて歌ってみたけど、これあれよ、画面そのままで見てると伝わらないんだけど、こうやってヘッドホンをしてくれたら、イヤホンをしてくれたら、左右に分かれて、しっかり分かれて聞こえます。ぜひいつも出してると思うけど、ヘッドホンやイヤホンをつけて、こういうね子守唄、そして読み聞かせ ASMR は聞いてもらえたらいいなと、そんな風に思います。このマンションには大きな巨人が住んでるんだよ巨人が歩いているんだよ。というわけで、今日は線路は続くよどこまでも、ちょっとこの辺の音も混ぜながらね、そしてバイノーラルで歌わせていただきました。いかがでしたか。コメント、リクエスト、そしてチャンネル登録、いいねボタンもお待ちしております。